はい、じゃあ、フォトジェニックチャンネルのマンです。ミッチーです。はい、今日も、まあ、この2人なんで携帯の話なんですけど、はい、ちょっと今日酒井さんの SE で撮ってるんですけど、理由がありまして、はい、あの前からお伝えしてるそのスマホが重くなった時に動作を軽くする方法、はい、あまりに早口やったし覚えてないでしょもう一回言いましょうか。4つありますと、はい、1個目はまず電源のオンオフを確認してくださいと、はい、電源オンオフして再起動したら多分軽くなることが多いですっていうのを1個目でしたね、はい、それでもあかん場合は、ウェブとアプリがそれぞれ動いてるのを全部消すっていうのをこの間までちょっと教えたじゃないですか、はいはい、で最後にキャッシュ、その iPhone とか Android、スマートフォンの本体のストレージ、中身の容量そのものを軽くする方法をちょっと教えて、はい、前も言ったと思うんですけど、そのパソコンでもそうですけど、いっぱい、うん、中入っていっちゃうと重くなることが多いじゃないですか。はい。はい、なんで、それを消す方法っていうのをちょっと教えていただきます。はい。どっちからいきますか？どっちからでも大丈夫です。はい、じゃあ、iPhone からいきましょうか。はい。はい、iPhone なんですけど、まず、これなんだ。何か映ってるのか、これ。設定ですね、はい、これ以上いくとまたぼかし入れなあかんからやばい。ここまでなんですけど、見てもらうところが2つあります。はい、はい、見てもらうところが2つあります。すんごいぐちゃぐちゃになったけど今、まず一般で、はい、中身のことをストレージっていうんですけど、 iPhone のストレージっていうのを開いてもらいますと、はいはい、まあ、今僕のはこんな感じで使ってますよっていうことなんですけど、はい、もともとね 256GB の買ったんでまだいっぱい空いてるんですけど、特にこれは YouTube の動画とかを撮ってるので、編集終わると削除してって言うんですけど、動画ってデータ重たいじゃないですか、はい、削除した後、はい、実はパソコンもそうなんですけど、ゴミ箱の中に削除って押しても、いっぺんゴミ箱っていうフォルダに入って完全に削除できなくて、すぐ復元できるようになってるんですよ。完全に1回で削除しちゃうと、なんか失敗した時とかに取り返しつかないようになるのでっていう、でゴミ箱みたいな役割をしてる部分があるんです、 iPhone でも。でこれ最近削除したアルバム、はい、で素材の動画が長かったんですよね、これ14GB もあったんで、あ、じゃあ何個か消したしか、うん、これをゴミ箱みたいなとこ残ってるの完全に削除しますかっていうのをまず押してもらうと、はい、いらなくなったやつはこう完全に消せると、うん、まあ、これでちょっと軽くなりますよっていうことです、はい、で、あともう一個、ちょっとこれもパソコンの専門用語なんですけど、キャッシュデータっていうのがあるんですね、はい、キャッシュデータって何か知ってます？全く分かりません。パソコンでもそうなんですけど、一遍開いたページを何回も開く、例えば何がありますかね、その、まあ、ネットニュースのページとか、ね、LINE とか、はい、ああいうのって何回も開くんで、はい、ある程度こう例えばこういうひな型であったりとか、はいはい、ホームページであったりとかっていうのは、うん、キャッシュデータって言ってすぐ開けるように仮保存してあるんですよ、うん、コンピューター、パソコンとかこういうスマートフォンの中に、うん、それもいろんなネットを開いて、ゲーム開いて、サイト開いてってしてたら、そのキャッシュデータが溜まってきて重たくなってくるので、はい、キャッシュデータも結構バカにならんので、それも消せるんです、うん、はい、それがこれ覚えました？覚えてへんね。ネットを見るのはどこでしたか？ネット見るのはなんていうやつでした？大磁石みたいな。それは覚えたんです、はい、このサファリってやつなんですけど、はい、このサファリってやつをパッて開いてもらったら、おやおやおやっていろいろサファリの設定が出てくるんですけど、はい、ここに難しいな、携帯見ながら、これです。履歴とウェブデータの削除、はい、はい、これを押してもらうと、はい、キャッシュデータを消しますよっていうこと、消去すると履歴、クッキー、その他ブラウズデータが削除されますが、この仮保存してあるホームページのデータとかを全部消しますよっていうことです、うん、これをちょっと押すと消えて、これでちょっとストレージは iPhone も軽くなりますっていうことです、はい、iPhone はここまでしかできないんですけど、はい、できますよっていうことで、 Android がもっといろいろ消せるんです実は、うん、はい、Android は設定開いてもらって、わーって出てて、ストレージ、ストレージ、はい、こっちは 64GB しかないんで結構使ってますね。 64GB も 42GB 使ってるんでだいぶ重いんですけど、うん、こうそれぞれのアプリでどんぐらい使ってるかっていうのがこう出るんです、はいはい、写真と動画っていうのをパッと開くと、もうだいぶ重たいな。こう、こうカメラで、はい、こんだけ使ってますよっていうのが出てて、ここキャッシュって出てるじゃないですか、はい、出てます。で 668KB っていうのは、うん、広
ギガ。ギロ。キロメガか。キロメガやから 0.6 メガ使ってるってことなんですよ。うん、で、1000ギガで、1000メガで1ギガやから、まあ、うん、まあまあ知れてるんですけど、これキャッシュを削除って言いますもんね。はい。ここゼロになったでしょ。あ、なりました。はい。カメラアプリのキャッシュデータは消えましたよってこと、うん、でカメラなんかは別に多分知れてるんですけど、うん、LINE とかってほら写真のやり取りとか、 はい、ああいうのも全部キャッシュデータって言って残ってる、うん、ほらこれやったら72メガ、うん、結構あるんですね。そうなんです。でもっとやばいのがインターネットの検索とか392メガ、うん、0.3 ギガ、そうですね、はいってことです、はい、これも消していくと。消しても別に支障はないんですよね。はい、また開くときは別に普通にネットのスピードで開きますから別に消してもどんどん消してもどんどん消しても大丈夫です。はい、何も問題ないです。一個一個アプリでキャッシュデータを消していくことができますってことです。最近ミッチが大活躍してる PUBG なんかゲームだけで5ギガぐらいありますからね。あ、そうなんですね。めちゃくちゃ重たい。でキャッシュもこう、うん、もキャッシュはあまりないな、まあ、こうやって消していくことができますということです。こうやって軽くしていくとちょっとずつこうやって減っていくんで、はい、全部のアプリのキャッシュデータを消せますので、はい、ちょっと手間なんですけど全部のアプリタップしながらキャッシュデータ消していくと、うん、結構それだけで1ギガぐらい空いたりします。1ギガ2ギガぐらい空いたりします。特に LINE とか、うん、インターネットとかその写真とか動画とかの、はい、YouTube も多分重いんじゃないですかね。それもあちゃんと組んでありますね、はい、YouTube どこ？この辺ちゃんとあれね、台本作ってみたら思いっきりやってあれ YouTube ないぞ。え YouTube はムービーテレビアプリ、これか。あキャッシュがほら277メガの 0.2 ギガあるってことで、これもキャッシュ削除したらあるこういうのをちょっとずつやっていってもらうと、はい、携帯の動作も軽くなるので、はい、はい、まとめて4つお伝えしましたけど、はい、それやってもらったらだいぶ携帯も軽くなりますということです。はい、はい、じゃあ携帯の操作についてはこれずっとピンボケしてたん大丈夫かな、ちょっと一遍見てみましょうか、はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい。